日本大阪府大阪市西区、うつぼ本町うつぼ本町は、大阪府大阪市西区の町名。現行行政地名は、うつぼ本町1丁目からうつぼ本町3丁目。大阪市西区の北東部に位置し、範囲は、地域名称のうつぼとおおむね一致する。北は、うつぼ北通、京町堀川と、京町堀通りを挟んで京町堀、南は、 本町2を挟んで西本町、西は新何は筋を挟んで江ノ小島、東は西横堀川跡を挟んで中央区淡路町、河原町、ビンゴ町、本町にそれぞれ接する。何は筋伊藤が1丁目、何は筋網陀池筋館が2丁目、網陀池筋伊勢が3丁目となる。1丁目と2丁目のそれぞれ北半に、うつぼ公園が広がる。 江戸時代の町名は、京町堀一の五丁目の京町堀川以南、南浜町、県崎町、瀬戸物町、新天馬町、新宇津町、油掛町、島野町、天堀川町、四季屋町、天町、岡崎町となっていた。1871年に、京町堀一の五丁目の京町堀川以南を、南京町堀一の三丁目に改変。 翌1872年に、宇都ぼ北通り1から4丁目、宇都ぼ城通り1から3丁目、宇都ぼ中通り1から3丁目、宇都ぼ下通り1から2丁目、宇都ぼ南通り1から5丁目に改変。1961年に北半を、宇都ぼ1から4丁目、南半を、宇都ぼ本町1の4丁目に改変。1977年に新な和筋一世が、 江ノ小島2丁目に編入され、うつぼうつぼ本町に編入して、うつぼ本町1の3丁目の現行住居表示を実施。2019年3月31日現在の世帯数と人口は以下の通りである。国勢調査による人口の推移。国勢調査による世帯数の推移。私立小中学校に通う場合、学区は以下の通りとなる。なお、 小学校、中学校入学時に学校選択制度を導入しており、通学区域もしくは隣接する校区の小学校、中学校から選択することも可能。2016年現在の経済センサス調査による事業所数と従業員数は以下の通りである。うつぼ公園バラ園。ありがとうございます。